こんにちは、速稼塾の久保でございます。まあ、連日、お話しています、FX オリガルフィーなんですけども、私ね、テクニカルをそのまんま使えば、勝率が上がるってことを自分の体で証明してきたつもりなんですよね。そもそも、自分だけの賢さとか、自分だけが編み出した手法で勝ってるわけでも何でもなくって、きっとね、FX を、自分で講師をして人に教えてる人、コンサルしてる人っていうのは、多分自分だけが分かる方法を教えますみたいなんですよ。で、私思うんですよ。その、私だけが気づいている方法ですみたいなのは、その人にしか扱えない可能性が高いんですよね。でも、時代と人種を問わずに普遍的に使えるテクニカルトレードっていうのは、テクニカルを丸々コピーすれば、同じような勝率、まさに私の出してる勝率が出せると思うから、私はオリジナルの手法を出してないんですよ。まあ、テクニカルトレードの中には、その移動平均線を使ったものがありますけども、私はその移動平均線は使わなくても、もしくはね、もっともっと僕のインジケーターとか使わなくても、勝率が出せてますんで、だから、まあ言ってみればあれですけど、必要最小限のテクニカルで、自分の生活費を稼ぐっていうね、このバランスを作り上げてるわけなんですよ。これはね、改めてまたお話ししたいと思いますけども、とりあえず、今日の、このね、相場解説でも、聞いたことがないことは出てこないと思いますんで、私だけが知っているみたいな情報はね、全然ないですから。うん、それこそ、テクニカルという枠の中で、ちゃんと勝てるように、私もやってますし、それを伝えるために、伝わりやすく、お話ししやすく、伝える能力をもっと磨いていかないなと思ってるわけなんですよね。はい、それではね、今日の相場解説行ってみましょう。はい、日足からなんですけども、まずはね、もう同じことになりますけども、ここにレンジってのがあるでしょ。レンジも聞いたことあるでしょ。で、ブレイクアウトですよね。それから N 字を書いていく、全部聞いたことあるでしょ。これを全てのことが起こる前にこうなるんじゃないかなっていうふうに考えているのがテクニカルトレード、まあつまり私が常にやっている、6年間やっているやつです。最初はそのテクニカルと私の考えがこう噛み合わなかったんで、誤解をするところが多かったんですけども、結構最近はね、思った通りになっているところが多くて、まあ皆さんにもね、迷惑かけずに済んでるかなと思います。ただ初期の頃に、数百人から数千人の視聴者さんがいた頃は、私のレベルが未熟だったんで、なんだって離れていった方もいると思うんですよ。でも、私の力がつくに従って、テクニカルを正確に表現できるようになるに従ってね、そのテクニカルについてこえない方ってのは、どんどん、逆の意味で、離脱していって、まあ今ね、50人から100人の方が常に私の、この日々の相場解説を見てくださってるんですけども、その方っていうのは、まあそこそこテクニカルを受け取る、力量がついてきたんではないかなと思うんですよ。ただ肝心なのが、こう気をつけなくちゃいけないのが、テクニカル以外の魔法の手法があるんじゃないかなっていうふうに期待してる方は、まあちょっとね、焦るところがあると思います。そういうのはありません。はい。で、日足なんですけども、どんどん135円とかね、そっちの方向に行くのかなと思ったら、ここで天井を作りましたね。ダブルトップ。ね。髭先のダブルトップですよ。ここが行動の限界点なんですよ。そういう風に判断するのがテクニカルです。で、下がっていって、ヘッド&ショルダーに似た形を高値圏で作ろうとしてます。ここに気づくのが大事なんですよ。うん、ヘッド&ショルダーに似た形です。頭がね、とんがってなくて台形になってますけども、こういう風にね。でもダブルトップから結局下がってきてるわけでしょ。で、こっからどういう動きをするかっていうのを見ていかなくちゃいけないと。一旦上がって、本当にこうなるのかね。それとも、そうではなくって、こういう風に跳ね上がってさらにね、推進波を作っていくのかですよ。で、これ全部テクニカルでしょ。テクニカルで、その範囲内で予測するんですよ。だから、外れの可能性が低いと。外れたとしても、ロスカットで止まるってことなんですよ。じゃあ、4時間行きましょうか。4時間なんですけども、4時間はね、注目するのはここ。ぐーっと上がっていって、ソーサートップを作ったよねって話をしましたよね。いや、結果的にはダブルボトムからトリプルボトムになったのかなと思ったんですけども、そうではなくって、ここを突き破って、ソーサートップで、この、なんですかね、下落ができたんですよ。で、その後上昇したんですけども、ソーサートップのこちらのレジサポラインにぶち当たって下に下がったでしょ。で、ソーサートップの後ってのは下に行くわけなんですよ。それもだからテクニカルでお話した通りです。このソーサートップに
トリプルボトムが外れた瞬間に気づけるかどうか、新しいシナリオをかけるかどうかっていうのは、テクニカルをどれほど身につけているかっていうことに関わってくるわけですね。じゃあ1時間です。はい。1時間、操作トップの左の方は消えちゃいましたけども、こういう風に上がってきたのが、ね、操作トップここで、一旦落ち着いてもう一回上がって、で、トリプルボトムかな、トリプルボトムだったら操作トップを作らずにこういう風に上がっていくんだけどなと思ってたら、突き破ったんで、で、レジサボでまた無事当たって下の方に行った。だから、ここは取れたよねって話ですよね。いや、私はすいません。たまたまここね、分かっていながらエントリーしなかったんですよ。ちょっとね、遊びに行っちゃったんでね、家族で。はい。それで、跳ね返ってきて上に上がったけども、ここで、抵抗体を形成して、ヒゲを作りながらね、3つの大きなヒゲが出てますけども、下の方に行ってると。場合によってはこれレンジに伸びるかもしれませんし、もっと大きなレンジになるかもしれませんけどもね。これは週が明けてから確認するところです。とりあえずはここまでのシナリオ、まあ、自分のね、私のテクニカルを用いた相場解説がそのまますっぽりいったところと、外れたんだけども次のテクニカルにどんどん修正しながら追っかけていけるところとが、この1週間見えたんではなかろうかと思います。皆さんのね、まあ、仮説はどうだったですかね。はい、じゃあね、こんな形で今週も、まあ、華々しい利益はね、一時期みたいには取れなくなりましたけども、それも、いろいろと落ち着く面は落ち着いたのかなってところですよね。様々ね。ここで多くは言いませんけども、まあ、世界の状況を考えると、あ、まあ、落ち着いてきて、ファンダメンタルは、だんだん効かなくなってきたなってところですよね。一時期はね、ファンダメンタル4月の下旬ですか。ファンダメンタルがむちゃくちゃ入り込んできたんで、私もすぐにテクニカルが通用しないと思って撤退しましたけども、その後、ファンダメンタルもある程度積み重なるとテクニカルに解釈できるということでね、そっから快進撃を告げて今に至るわけですけども、やっぱテクニカル強いですね。繰り返しますけども、私オリジナル手法は入ってません。で、移動平均線に関しましては、5日、8日、13日っていう変則を用いてますけども、だからこそ移動平均線、滅多に出てこないでしょ。私言うことはないでしょ。これはだからね、テクニカルにはないんですよ。こんなおかしな移動平均線の日数ってのが。だから用いてないところもありますし、まあ現実移動平均線に頼らなくても、こうやって相場解説もできますし、で、命中率もいいですからね。テクニカル最強と思ってるわけなんですよ。それでは本日は以上です。また来週。